ご視聴ありがとうございます。久しぶりです。予約屋の花澤です。ですね、ご報告が遅れてしまったんですけれども、一応無事保育園が決まりまして、5月から通えることになりましたので、営業も5月からできそうです。ただですね、まだ小さいってこともありますし、保育園の都合などもありまして、土曜保育はちょっと難しいっていうことと、短時間保育になりますので、昼まで通常営業するっていうことは難しいっていうことですね。土日は限られた方のみというか、事前にご相談いただいて対応できれば、1日に1人2人できるかもしれないっていうような感じですね。5月が連休明けのスタートで、1週間ほど慣らし保育があって、なのでしっかり長く時間を取るようになるのは5月の中旬からになりますので、公式な営業に関しても、5月の中旬からで考えております。で、平日の中でもですね、火曜日はお休みを取る予定でして、月水木金の朝10時から午後4時半ぐらいで、通常営業時間は考えております。で、それ以外のお時間ですとか希望がある場合はですね、メールですとか LINE ですとかの方からご相談いただければ調整、そういった形でお願いいたします。ご予約方法としてはリゼルバを考えております。ウェブサイトですね、お電話でのご予約は受け付けておりません。保育園も実際に始まってはいないので、様子見ながらだんだんまた決まってくることもあるとは思うんですけれども、基本的には常連の方、リピーターの方、もしくはこう遠くからいらっしゃる方などで取れる日時が限られている方などを優先させていただきます。あとはこう思いの強い方というか、やはりこうメールなどを通じてお人柄ですとか、お気持ちの強さなどが分かりますと、こちらとしてもぜひお答えしたいっていうふうに思いますので、そういったことも加味されて、ご予約はお取りしております。まだいろいろと検討中の部分もございまして、5月に改めてご予約方法ですとか営業日時については、詳しくご紹介させていただきます。とりあえず保育園が決まったということと、短時間保育なので、通常営業時間としては平日の月水木金の10時4時半ぐらいで考えているということと、予約方法はウェブサイトもしくはメール LINE などでお願いしますということですね。施術動画などもまたいろいろと再開できるかとは思います。楽しみにしていただければと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入りましたら、チャンネル登録とグッドボタンをお願いします。 See you!